ハローデブリメン、デブデブ。オーケー、任せたな。ということ で今日は違うお話しようということで、まあ続きというかやらせていただきたいと思います。あのツイッターで結構来るのが、僕も YouTuber になりたい、僕も YouTube やって太一さんみたいになりたい、うん、嬉しいですね。だそのなりたい理由が、俺みたいになりたい、太一さんに憧れてって言ってもらうと、投稿者としてこれほどもうね、嬉しいことはない。あ、やっぱり俺のことを見てこういう風に思ってくれてる方がいるんだなと、そう感じ取れるポテンシャルになりますよね。うん、また次頑張ろうってなりますけども、まあそういうことについてお話ししたいんですけど、俺みたいになりたい、なるほど。今のこの点点点はそもそも俺は何だっていうことなんですよ。いや、皆さんからしたら俺は何をする YouTuber に見られてんのかなって今思ってっていうか、そのツイッターね、ダイレクトメッセージ受け取って考えてね、やっぱりみんなが思う太一といえば、家族にドッキリネタをする YouTuber なんじゃないかなっていう印象が一番強いんじゃないかなっていうのが僕の中にもあるんですけども、まあ僕がチャンネル登録者本当数十人のもう数十人から登録している方だったらわかると思うけど、その頃って俺全然家族ネタドッキリって全然してないのよ。どちらかというとモノマネがねちょっと多かった。だからこれなんかの動画でも言ったんだけど、 YouTube を始めた理由が、まあ、モノマネをしちゃってどれほどの人にこう見てもらえるっていうか、まあ、評価してもらえるのかなっていうのを思ってこうYouTube を始めたっていうことを言ったと思うんだよね。まあそれがなんやかんやって、まあ料理動画出したりドッキリ動画出したり、まあ商品紹介の動画出したりと、もうどんどん時がつれこういろんなことをやり始めましたけども、一番再生回数が多いのはドッキリ動画なんですよ。やっぱりだからこんなに何万人っていう登録者が増えたのもドッキリ動画がやっぱ一番の理由なんじゃないかなって思うわけなんですけども、だから皆さんは俺のことをどう思ってるか、俺は何をする YouTuber なのか、まあ、そこら辺ちょっとコメントでね書いてくれたら嬉しいかな。まあだからそのツイッターしてくれた子、うん、俺みたいになりたいっていうのは嬉しいけど、俺自身がどういう YouTuber なのかってのがいまいち分かってない。まあでも YouTube って本当自由だから、本当君自身がどういう感じになりたいかっていうのが一番で、それでねやっぱ YouTube やってると絶対高評価低評価のあれはねつきます。絶対低評価がつかない動画っていうのはないと思う。俺今まで見たことないもん、低評価がついてない動画なんて。調べたら出てくるのかね、低評価のついてない動画。いるんですって絶対そういう風に低評価を押す人が。でアンチコメントもする人は絶対います。うざいとかムカつくとかさ、まあそういうのあるけどさ、で本当にさ、まあ、なんつうの、俺からしたらだよ、アンチコメントしてる人たちに対して俺からあれだけど、本当にその人が嫌いだったらまず関わらないよね。だってまあそうじゃん、現実の世界でもそう、あの嫌いな人と関わりを持ちますか、あなたは無視しますよね。その人と関わらないために、あの近寄らないために、つながりを持たないために離れますよね。普通はそういうことだと思う。でもね、アンチしてる人はあえてこうコメントを打ちに来る。あの本当にね、視聴者じゃねえ、投稿者にダメージを与えたいのならばね、アンチする人に言うけど、コメント打つよりもまず動画を再生するな。あのね、だって YouTuber やってる人で動画を収益化にしてない人っていうのはいない、そもそもあまりいない。ほとんどが収益化してるからね。うん、俺だってそうですよ。
あのオフ会に来てくれた方、まあ僕が大体月、まあいい調子で、調子がいい時にどれくらいもらってるかっていうのを多分オフ会で、動画には映ってないけど、まあオフ会で言ったと思います。あ、まあそこはちょっと C で、コメント欄で打っちゃダメだぞ。そうだ、YouTuber にとって一番ダメージがでかいのって、再生されないことだから、動画が。で、本当にその人が嫌いで、本当にその人にも、生理的に無理、もうこの人は関わりたくないって言うんだったら、もうコメントとか打つ必要ないから。アンチする人たち。アンチコメする人は本当何なんだろうね。それで暴言吐いてね、それで快楽を得てんのかね、わかんないよね。よく大物投稿者にさ、すっげえアンチしてる人いっけどさ、意味ないから本当それ。見られてないもん。大物投稿者に関してはもうさ、そういうことに対して慣れちゃってると思うから、ダメージないよ。本当ダメージ与えたいんだったら再生回数を減らすことだから。だから君たちは再生しちゃいけないってことなの。アンチコメしてる人たちよ。再生回数が少なければ少ないほど、もらえるお金も減っていくわけだから。まあでもこれ大物投稿者に関してはもうしょうがねえかな。大物投稿者のコメントでさ、見るけどさ、まあニートとか、まあこんな楽な仕事で、まあ金稼げていいよなって。なんかお菓子食ってるだけでこうなんか、ね、何万ももらえて、何十分の労働で何万ももらえて、いいよな、みたいなこと言ってくけど、じゃあまずそれを言っているお前が始めろって話ですよ。大物投稿者たちも初っ端から何百万何十万って登録者がいたわけじゃない。そこまで行くのにすごい苦労はあったと思う。でまずさ、口でさああだこうだ言ってる前に、まず自分がその人たちみたいにやってみろって話ですよ。そうしたらその人たちの苦労した部分っていうのが分かってくる。で YouTube を実際にやったら分かるよ本当に。でも今やってる人たちで分かってると思うけど、大変でしょ。なかなか登録者増えないわ、なかなか再生されないわ、コメント見たらアンチコメントいっぱいあるわ。メンタル強くないとできませんよこれは。だから投稿者たちってほとんどみんなメンタル強いんじゃないかな。アンチコメントすごいからね。やっぱネットって怖いよね。すぐアンチコメント来るから。ああ、だってその登録者ってその人が好きだから、この投稿者が好きだから登録してるっていう人がほとんどじゃない。この人に対して悪口を言いたい、低評価を押したいがために登録してる人っているから。いや全然もうね、俺の登録者の中にもいますよそれは。だってさ、動画とかさ何の関係もないさ悪口言うからね。脱線しまくっちゃったけど、まあ俺みたいになりたいと言ってくれた子、あとは YouTuber になりたいって言ってくれた子、なりましょう。なればいいよ、自由にやりゃいいんだから。嫌になったらやめりゃいいし。で YouTube って仕事じゃないからさ、趣味でやってるから、ほとんどみんなが趣味でやってるもんだから、自分が面白いと思ってあげてるわけだから、自分がこの動画を上げたいと思ってやってるわけだから。アンチコメントがいっぱい来ると思うけど、まあ、気にしないことが一番ですよね。まあでもやり始めた頃はやっぱ気にしちゃうけども、もう登録者が増えてコメントがいっぱい来るようになったら多分自然と気にしなくなるかな。俺がそうだもん。俺も最初の頃はね、もうすんげえ気にしてた。けども今はもうね、全然気になんないね。だってみんな仲良しでやっていきましょうね、なんてことは無理だから。これ間違った考え。ゲームしたり、何々してるだけで楽にお金稼げるからやりたいとかって思ってるんだったら、それは大間違い。それは違う。最初の頃って全然お金なんかもらえないから。俺だって YouTube 始めてお金がもらえるようになるまで半年はかかった。日本は確かね、8000円超えないとお金が振り込まれないんだよ。だから俺その8000円超えるまでに半年かかったよ。ということでね、まあ、この動画見て自分も YouTube を始めようと思っている方、ぜひ YouTube やってみよう。もう携帯があれば始められるから。で、お金にしたい、収益化にしたいとか、そういういろんな設定、チャンネルをカスタマイズしたいっていう人は、パソコンがないとできませんから。
そこを注意してください。それでは最後までありがとうございました。グッバイ。相当酔ってきた、相当酔ってきたわ。まあこの動画を上げて皆さんがどういうコメントをしてくるのか楽しみです。寝るか、寝よ、酔った勢いで寝ましょう。